こんにちは。美味しい引き出しのA子です。今日は久々の朝一焼くだけパンシリーズです。たくさんの方に喜んでいただいた切り餅を使ったアレンジレシピで黒ごまとチーズのミニ食パンを作りました。100均のアルミパウンド型を使うので1斤型がなくても気軽に作れちゃいます。チーズ入りとなしの2種類を作ってみました。びっくりするほどもっちもちの新食感、ぜひ試してみてくださいね。では生地作りから始めましょう。材料紹介です。強力粉、黒ごま、塩、蜂蜜、太白ごま油、牛乳、予備発酵用のイースト、砂糖、ぬるま湯、もち種用の切り餅、砂糖、水です。材料や分量などの詳細は概要欄をご参照ください。ではもち種から作りましょう。前回のもちもち食パンの時はこの切り餅を包丁で薄く切ったんですけれども、おろし金でおろしますっていうコメントをいただいて、おろし金と思って私も早速おろし金を使ってやってみたところ、これがねすごいいい感じだったので今日はおろし金を使います。チーズをおろす器具ですね。チーズだけじゃなくても他のものもおろせるんだけど、これねたまたまお正月にスイーツ親方にこういうの欲しいから買ってって言って Amazon でタイムセールで1800円ぐらいで買ってもらいました。これでお餅をおろしたいと思います。こんな感じでそんなに力も入れずスーッとおろせます。チーズ用のおろし金がある方はぜひ試してみてください。気持ちいいですよ。もちろん包丁で切っても大丈夫です。はい、小さくなってくると怪我しやすいので気をつけてください。もうねこのくらい小さくなったらこれはもうやらなくていいです。全部すりおろせました。ほらこんなにふわふわなの、気持ちいい。そしたらここにお水 80g 入れます。でお餅がお水に浸るようにちょっと混ぜます。はい、こんな感じです。電子レンジ 500W で2分ぐらいから様子を見たいと思います。蓋しなきゃダメ。蓋をして 500W で2分ぐらいから様子を見ます。はい、約2分加熱しました。薄く切ったお餅よりもおろした方のが、表面積が増えるから加熱時間は短くなります。ほらこんなに簡単にトロトロになってますね。で硬くならないようにここに砂糖を加えます。そして混ぜます。おろし金でやるとねもうこんなにトロトロになっちゃうからおろし金おすすめです。ではこのまま冷ましておきます。次にイーストの予備発酵をします。40度くらいに温めたぬるま湯の中に砂糖を 1g、 そこにイーストを振り入れます。イーストをよく溶かしてこのまま10分くらい室温に置いておきます。ちなみに本日の室温は22度です。次に粉類を合わせます。強力粉、塩、黒ごま、空気を含ませるようによく混ぜ合わせておきます。はい、10分ほど経ちました。イーストはこのようにブクブクに発酵しています。でもち種の方も、30度から35度ぐらいに冷めていると思います。もしね冷たかったら少し温めてください。生地を作るボウルにもち種を移します。この中がきれいに取れてなくても大丈夫。冷蔵庫から出したての冷たい牛乳を入れてこれを 600W で20秒ぐらい加熱したいと思います。はい、15秒から20秒ほど加熱するとちょうどいい温度になると思います。これできれいにして全部ボウルに移します。ここに予備発酵したイーストも入れます。軽く混ぜます。先ほど合わせた粉類を3分の1ぐらい入れます。でよく混ぜます。はい、このように滑らかになればこれで OK です。蓋をして
30度から35度ぐらいの温かいところに10分置いておきます。私はいつものように熱いお湯の入ったカップと一緒にオーブンの庫内に入れておきたいと思います。はい、10分経ちました。表面にね、ブクブクと泡が立っているのが見えますか？ね、ちゃんと発酵してるっていう感じですね。ではこの中に蜂蜜と太白ごま油を加えます。軽く混ぜます。そしたら残りの粉を全部入れます。最初はぐるぐる、その後切るように混ぜます。今日は久々に太白ごま油使ったんですけど、もちろん無塩バターでも OK です。ただね、マヨネーズはこの生地には合いませんでした。全体に水分が回ったらハムスター混ぜいきます。容器を立てて上から手で押さえてヘラの根元を持って向こう側から手前へ、向こう側から手前へ、ハムスターのおもちゃのように回転させながら混ぜていきます。この辺にこすりつけるようにするとあっという間に混ざります。だいたい1分ぐらい混ぜてください。はい、だいたい1分経ちましたのでこのくらいで OK です。下から上へ返すようにして生地の表面を整えます。蓋をして30度から35度ぐらいの温かいところに今度は20分置いておきます。20分経ちました。では1回目のパンチを行います。オイルをちょろっと垂らして生地の表面と容器になじませます。ひっくり返してポンポンして20回くらい折りたたみます。伸ばして折りたたむ、伸ばして折りたたむ。これを20回ぐらいです。はい、20回ほど折りたたみましたのでこのくらいで OK です。生地の表面を整えます。蓋をしてまた20分30度から35度ぐらいの温かいところに置いておきます。はい、20分経ちました。では2回目のパンチを行います。先ほどと同じようにひっくり返してポンポンして今度は5、6回折りたたみます。生地の表面を整えて蓋をしてまた20分温かいところに置いておきます。はい、20分経ちました。では3回目のパンチを行います。はい、先ほどと同じようにひっくり返してポンポンして5、6回折りたたみます。生地の表面を張らせるように整えたらこのようにならします。蓋をして2倍くらいの大きさになるまでまた30度から35度くらいの温かいところで一次発酵させます。はい、一次発酵が終了しました。蓋につくくらいまで発酵しています。今日は50分ぐらいかかりました。イーストの量が少ないのでいつもよりは少し時間がかかります。では生地の重さを測ります。515g。ガスを抜いてまず半分に切ってそれをまた半分に切って 128g を2つ、あとは残りを1つにします。はい、こんな感じでカットしました。こちらは2つの山のパンにしてこちらはワンローフにしようと思います。では丸めます。ガスを抜いて表面を張らせるように
丸めます。固く絞った濡れ布巾をかぶせて15分ほどベンチタイムを取ります。ではベンチタイムの間に型の準備をします。今日使うのはダイソーさんで購入したアルミパウンドケーキ型、これねナンバー10ですね。6枚入りのものを2つ使います。で中にバターとかねオイルを塗って使ってもいいんですけど、ちょっとくっつきやすかったので私はこのようにオーブンシートを切って中に入れて使います。これで準備 OK。 はい、ベンチタイムが終了しました。では成形します。両面に薄く粉をまぶします。手のひらでこのようにガスを抜きます。綿棒で伸ばします。朝一焼くだけパンにするときはなるべくここでガスを均等に散らばしておきます。お餅が入っているのでね、結構ベタついてしまうので打ち粉を振りながらやってください。で大きさの目安はこのカードより一回り大きいくらいです。適当な大きさで大丈夫。以前黒ごまとチーズのミニ食パンを作った時は切れてるチーズのチェダーチーズを使ったんですが、今日はスライスチーズを使おうと思います。これねドン・キホーテに売ってたんですけど、こういうのチェダーチーズの方が色が綺麗なので、普通のスライスチーズよりはこういう黄色の色が濃いチーズの方がいいと思います。で今綺麗な面が下になっています。チーズたっぷり使おうと思います。まずね3分の2くらい切ってで手でちぎってこうやって乗っけていきます。切れてるチーズだと包丁で切らないといけなかったんだけど、このスライスチーズだとね手でちぎるから便利かなと思って今日はスライスチーズを使ってみました。お好きなチーズを使ってください。そしたら三つ折りにします。三つ折りにしてちょっとなじませます。綿棒は中心から上へ、中心から下へ伸ばすようにします。で残りのチーズも手でちぎりながらのっけていきます。では巻いていきます。最初に芯を作ってぐっと前に押し出すようにしてここを張らせます。あとは緩くくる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 っと巻きます。巻き終わりはつまんで閉じます。で形を整えてこれで OK。はい、では型に入れていきます。巻き終わりを下にしてで入れます。軽く押さえてチーズ入りの方はこれで OK です。チーズなしの方を作ります。こちらも両面に薄く粉をまぶして手のひらでまずガスを抜きながらちょっと広げます。くっつきやすいので台に粉を振りながらやります。で綿棒で伸ばしましょう。かわいい音。大きさの目安はカード2枚分ぐらいでいいと思います。横の幅がこの型の幅くらいになるようにね、ちょっと形を整えてで巻いていきます。はい、芯を作ってクッと前に押し出すようにしてここを張らせるようにねします。半分くらいまできたらあとはほわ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 っと巻き終わりをつまんで閉じます。形を整えて、はい、これで OK。 巻き終わりを下にして型に入れます。そしたらまた上から少し押さえて形を整えます。2種類の成形が終わりましたので、
これをタッパーに入れます。朝一焼くだけパンでおなじみのダイソーさんで購入したプラスチックコンテナを使います。先ほどの生地を入れます。ちょうど2個入るの。ぴったり。乾燥しないように霧吹きでお水を吹きかけておきます。で、最終発酵は冷蔵庫でオーバーナイトさせます。蓋をしてオーバーナイトの目安は8時間から15時間ぐらいにしています。ではおやすみなさい。おはようございます。今日は冷蔵庫に入れてから16時間経ちました。前回の朝一焼くだけパンの時には15時間で成功だったので、今日はね1時間また延長して16時間で試してみました。全然大丈夫ですね。ちょっと見てみますか。こんな感じです。型よりちょっと出てる感じ。今日は、オーブンの発酵機能を使って保温させたいと思います。まずたっぷりと霧吹きをして600ワット30秒ぐらいでちょっと温めた濡れ布巾をかぶせて、オーブンの発酵機能35度で30分ぐらいから様子を見たいと思います。はい、30分で出してきました。発酵の状態はこんな感じです。最初このくらいだったから2倍くらいの大きさになっていますね。で、オーブンは今180度に予熱をスタートしています。天板も一緒に入れています。そろそろ予熱が完了する頃なので牛乳を塗ります。牛乳は塗らなくてもいいんですが、ちょっとね艶出しになるので塗っています。ちょっと分かりにくいと思うんですけど、ここに大きな気泡ができているので、こういうのをハサミでちょんと切っておきます。室温に出してからだいたい10分ぐらい経ったかな。では180度から170度で25分を目安に焼いていきます。はい、焼き上がりました。180度で25分ちょうど焼きました。熱いうちにバターを塗ってお化粧します。これは有塩バターでも無塩バターでもどちらでもいいです。今日はね有塩バター使いました。焼いてる時にバターが入っているこの容器をオーブンの上に置いておいて、それで溶かしバターにしました。はい、ピカピカ完成です。チーズ入りの方を割ってみましょう。もっちもちが伝わりますか？私のようなもちもち好きさんはぜひお試しくださいね。今回も最後までご視聴いただきありがとうございます。ではまた次回もお楽しみに。バイバイ。